新東人テレビ、そして大紀元の視聴者の皆様、明けましておめでとうございます。私は西宮市議会議員で日台友好西宮市議会議員連盟の会長の大石信夫と申します。よろしくお願いします。先だって神戸で日台友好サミット in 神戸が開催いたしました。私も実行委員の一人としてそれに参画し、510名という方々が全国から集まっていただいて大変盛会でございました。そこには台湾の謝長廷大使も、参加いただき、挨拶をいただきました。本当に、日本と台湾が友好関係をもっともっと進めていくことが大事だと思っております。そして西宮市議会でも、今議会に、台湾が国際機関の、オブザーバーとして参加できるように、国に対する意見書を議決しようとしております。日本全体で、台湾に対する感謝の気持ち、そしてそういう勢いが今日本で出てきております。これからも日本の地方議員でみんなで台湾のことを応援していきますので、よろしくお願いしたいと思います。改めて明けましておめでとうございます。